ますが、まだまだ支援は足りないところでございます。皆様方の少しずつの温かいお気持ちが大きな支援の輪と広がっていきます。どうか温かいご支援のほどよろしくお願いを申し上げます。こちらは自民党埼玉県連青年局でございます。浦和駅の西口をお借りをいたしまして、12月の8日に発生をいたしましたフィリピン台風に対する募金活動をさせていただいております。皆様方のご理解、ご支援、ご協力のほどよろしくお願いを申し上げます。お伝えをしております。恐縮でございます。2年前の東日本大震災におきましては、フィリピン政府から日本は多大なる支援を受けました。そのご恩に報いるためにも、今度私たち日本人が立ち上がるところです。立ち上がるべきでございます。どうか皆様ご支援のほどよろしくお願い